こんにちは、ハイジーです。というわけで始まりました、天ぷらの美味しさが尋常じゃないという噂プラス、おそばのボリュームも半端じゃないというお店、噂のお店に行ってみようのコーナーでございまして、本日私府中本町の方にやってきております。でね、私普段からパパさんサッカーチームでね、府中の方で練習することが結構多いんですよ。で、前回府中に来た時にこのお店帰りに寄っちゃおうかななんてことを思っていたんですけれども、行ってみたら定休日だったんですね。で、その日はもう諦めて帰ったんですけども、やっぱり行きたくて行きたくて仕方がないので、日を改めてまたやってきましたのコーナーだったりするわけでございますけれども、こういった心がね安らぐ街並みを通り抜けて行くそのお店、まずもうねこの空気を吸う時点で一旦そばがうまくなる準備整ってますよね。さあ道を抜けて交差点に差し掛かりますと、こちらがグルメの密集交差点でございまして、まずあの美味しい、以前にも動画で行きました、店舗は別ですけどもね、ナポレオン軒さんがあります釜玉中華そばの。そしてこちらを見ていきますと、なんと中華そば青葉さんもかっちょいい外観で佇んでおります。そしてこちらを見ていきますと、なんとね魚勝さんというお店があって、その横にはグルメ自販機。こちらではねちょっと変わったメニュー、つけ揚げとかからしれんこんとかも売られております。で、魚介つけ麺ね、美味しそうな濃厚魚介つけ麺とか豚ラーメンとかで、トースポ餃子とかちまきなんかも買えたりする場所なんですけども、ここからぐるっと来て魚勝さんを過ぎたここのくぼみに、今回の目当てのお店府中砂場さんが存在します。こちらこちらこちら、めちゃくちゃ美味しそうに、ズバ顔は思ったより真顔なんですけども、ズバズバいて、すごい1回ですごい量持ち上げております。とにかく外観の至るところに砂場の文字がありまして、こちらボリュームもすごいしお料理も絶品なんですって。さあ一体どういう絶品なのか入って確かめてみましょう。あ、こちらの方は幸せそうな顔。さあというわけでバッチリ入店することができまして、店内は一文字で言うと和です。和でとにかく落ち着いてお蕎麦との個人面談が行える教室でございます。教室でなんだ、教室ではないんですけども、これメニュー見ていきますと、秋冬のおすすめ品というのがありまして、まずきのこ天ざるから始まりまして、デフォで2段です。デフォ2段来ました。そして天ぷらも美味しそう、やはり。そしてエビ天カレーそばとかきのこ天そば、そして秋ナス天ざる、わーこれは見過ごせないね、春菊の天ざるも見過ごせない、牡蠣は海のミルクと言われるほど栄養価が高くという肝機能促進とかいろんなこと書かれている牡蠣のメニューはなんとイラスト、どんな牡蠣か気になるぜ。で、こっちのメニューを見ていきますと、来ました、砂場の盛り上げそばというものがありまして、こちらがあのね、待て、写真なんだこれ、これ今見せないでおこうか、あのなんだこのそばマジかっていう、お蕎麦がここに、載ってます、写真として。これかもしれない今日は。で、こう来て温かいお蕎麦とかうどんとかね、それ系もずらずらずらっとあったりとか、お鍋系もこうですんで、なんとこれに関してはなかなかの美味控えめ、なかなかっていう表現、とろろご飯とカレーうどんを一つの丼で味わえるということでございまして、中はカレーうどんととろろ、そしてご飯、あれ
これは次回来ちゃう、どうする、どうする、食べたいな。でこういったものもの、お蕎麦のなめこおろしとかあったりとか、天ざる、季節の天ざるとかね、売れてます。当店人気の天ざると書かれてますけども、確かに豊富だよね、天ぷらの種類が。でこう見ていきますと、ヒレカツ丼とか盛り合わせ天丼、ジャンボアナゴ天丼とか、あらららら、セットメニューも抜け目なくしっかりたっぷり種類揃っておりますし、そもそも種類めちゃめちゃ多い。で家族せいろとかがあって5人前までいける感じなんだ。この盛り上げそばっていうのを大盛りでできますか、はい、すみません、ちょっと口癖で大盛りって言っちゃいました。さあというわけでやってまいりました。想像以上の標高、そば注文して何これっていうやつ、ボリューム、まずボリュームなんですけども、何これもある。ちょっと待って、見て見て、いや府中砂場さん、まず天ぷらゾーンも結構種類あるよね。ごぼうのかき揚げとかね、なんか白身魚とかインゲンとか、これトマトなのかな、が入ってたりとかするんですけども、それもありながらお蕎麦3段来まして、それのみならず上に大根のつま、なんかあのお蕎麦界の二郎みたいなことなのかな、なんかもやしとかの代わりに大根のつまっていうね、二郎系みたいなことになるのか分かりませんけれども、とにかくすごい迫力セット、これが府中名物だそうでございます。めちゃくちゃワクワクする。いただきます。で食べ方は、あ、すいません、この大根のつまはおつゆにつけて食べれば、はい、一緒に食べたら、はい、一緒に食べていいんですね、はい、はい、ありがとうございます、すいません、一緒に食べる、おつゆにつけて一緒に食べるんですって、大根のつまが。ちょっと初体験すぎて分かんなかったんですけども、じゃあこう来ての注ぎます。そしてじゃあまずはシンプルにこちらからツナを一緒でいいんでしょ、一緒に、オンリーツマすすりとかじゃなくて一緒に行かせていただくってこと。じゃあこう来て、こう来ての、初体験、明らかなる初体験のお味でございまして、いつものお蕎麦のようにズバズバズバッと一すりでいくことを割と大根のツマが阻止する形ではあるんですけども、さっぱりとなんか仲良くお蕎麦と一緒に口の中に入ってきましたね。でおつゆは柔らかい味わいで、その中にきちんとしたお出汁感を感じる美味しいおつゆでございます。お蕎麦を食べて食感がシャキシャキするのがちょっと面白いね、やっぱりね。で2段目はどうなの、大根のつまあると思います、僕はないと思います、さすがに中で潰れちゃうでしょ、ないと思うんですけど、皆さんの言うと、あ、ないですよね。だからこれは1段目だけのスペシャルバージョンのつまでございました。添加物不使用で自家製麺にこだわられている麺ということでございまして、ね、このお蕎麦、ちょっと長、待て、やばいよ、やばいよこれ、うん、こっち待て、店員さん来ちゃう、呼んだかと思われちゃう、危なかった、なんとか大丈夫でした。うん、こちら本当に噂の天ぷら、お塩で食べていきましょう。ちょっとこの辺にねすすっと垂らして、そこにちょんちょんつけて食べていくといったツーブリツーブルーのスタイルでいかせていただきますけれども、
とんでもない心地の良いサクサク音出まして、前はこれ音楽でしたよね。めちゃくちゃ、そしてやっぱり美味しい天ぷら、絶品絶品天ぷら、ゼップラ、ゼップラ東京だ。ゼップラ東京のライブがこのお盆の上で行われているとは思いませんでした。うまっ。信じられないくらいのサクサクと中のお野菜のジューシーぶりとのコントラスト、外見怖そうだけど中身すごく中和で優しいタイプ、味の竹内力さんだ。いや、この美味しさは尋常じゃないし、もうツマがないということで、私一つ釣りで気持ちよくズバズバっていくところをお見せできると思います。では2段目に関しましては、薬味なんかも駆使しながら食べていきたいと思うんですけども、ネギはもう一気に全投入しましょうかね。で、おろしは3段目に持ってこようかな。いろんな楽しみ方できて嬉しいよね。こうきての、薬味が入ってきますとまた味が弾みますね。砂場っていう割には弾む。なんかさ、砂場っていうでも名前ってさ、お蕎麦屋さんではすごくねブランド感あるネーミングだと思うんですけども、意外と砂、そんな砂感ない。お蕎麦って砂ってイメージからかけ離れてるよね。別にね、なんでしょうね、なんで砂場っていうんだろうっていうのもあるんですけども、とにかく僕はまだね子供がねちっちゃかったりとか、よく遊びに来てる妻のお姉さんのお子さんがね今1歳でもうすぐ2歳くらいなので、砂場まだね現役なんですよ。現役砂場遊び世代なんですけども、あれ困るよね。砂場ってさ、公園の砂場行くと大抵さ、誰かが忘れていったおもちゃ、バケツとかスコップがなんか放置してあんじゃん。であれをさ、この赤ちゃん的な子供たちってさ、置いてあるから使っていいんだっていう感覚で遊ぼうとするけどもダメだよ、止めるじゃん。たださ、中には止めないでもうこれ置いてあるやつだから遊ばせちゃえばいいかっていう方とかいらっしゃった時に、持ち主が帰ってきて出くわして気まずくなってんのを見るの、あれ辛いよね。なんかあの光景見るのは辛いっていうイメージと美味しいお蕎麦ってつながんないもんね。なんで砂場って言うんだろうな。3枚目いきましょう。そして3枚目行く前にこのトマトの天ぷらとかも堪能しながらね、はい、ちょっとこれうまそうだな、すんごいよね。トマトジュースが出てくるんだもんな。本当に完全に鮮度を油の中に閉じ込めてる感じがとても大好き。美味しくて甘くて、ごぼうの風味もなんか格段にアップさせてるような、めちゃくちゃでかくて美味しい。でこのでかいのにさ、かじりつく快感だよね。最後は大根おろし入れたりとか、わさびをねちょっとおそばの方にのせたりしながら、はい、めちゃくちゃ美味しかったです。そうしましたら蕎麦湯で締めちゃいましょう。いや本当に天ぷらの美味しさにびっくりして、お蕎麦の美味しさと量にドッキリして、いらっしゃいませ。
店内の雰囲気でしょ、そりゃ人気店になるよと、そりゃそうだよと、通いたくなっちゃうお店でございました。というわけで府中砂場さんにてお蕎麦と天ぷらのセット堪能してまいりましたが、やっぱり噂にたがわぬ天ぷらの美味しさもさることながら、お蕎麦のがっつりしたビジュアル、何あれという斬新なビジュアルとボリューム感最高でございまして、やや年季の入ったお店のあのほっこり落ち着く安らぐ空間、住める空間最高でございましたし、店員さんのニコニコほがらかな感じもとても素敵でございました。本当に美味しかったですし、おすすめでございます。気になった方がいらっしゃいましたら食べに行かれてみてはいかがでしょうかっていうのもありますが、それは一旦置いておいて、また変なコメントが来てるんだ、だから紹介しますけれども、スケスケ K さんからのコメントで、一人で運動会してるんですか。してないよ、一人で運動会するわけないじゃん。何を言ってんの？これだから先日の中華そばカブトさんの動画のオープニングを見て、なんかそれ言ってるんですよね。こんにちは、ハイジーです。あれ一人で運動会してんのかなって思うの？もしも僕がね、運動会当日に学校に行って、僕しか来てなかった場合、運動会やんないと思うよ。だってどうすんのよ？やりようなくない？赤組、白組まず作れないじゃん。それに関してはだから最悪帽子をね、かのウルトラマンかぶりすればこうかぶって上からこうね立つようなやつすれば赤と白どっちもいけるのか、一人で2チームできるのかってなるかもしれませんけども、できない競技いっぱいあるから、組体操どうすんの、扇とかさね、僕自身あれみんなでやるもんじゃん、なのに僕が一人だけでこうやってなんかこんなことしてグレのテレさんみたいになっちゃうから、やんないよ、だからグレーだから赤でも白でもなくなっちゃう、グレーになっちゃうから。なおちゃんさんからのコメントで、替え玉すごいですね、ハイジーも替え玉ですか、なんでそんな疑問を持つことになったの、僕がなんで替え玉だと、だからみんなさっきもさ、なんで一人で運動会してんのと勘違いしてんのかもわかんないし、これもなんで僕がね、この日の動画中華そばかぶとさんの動画で僕がガンガン替え玉をしたんですよ、でその流れでなんでハイジーも替え玉って思っちゃったの、何、じゃあ僕がさ替え玉をあまりにもしすぎて店員さんから、すいません、もううちには替え玉にするための麺がなくなってしまいました、これ以上は出せませんって言われてしまったハイジーは、その後自分が替え玉となって器の中に飛び込んでしまったのであったとかいう、なんかよくわかんない絵本のオチみたいな感じに思っちゃってんの、そんなことするわけないじゃん。ベーダスケオさんからのコメントで、ついに絹田鹿の CM が地上波で流れましたそうなの、これ僕見てなかったんだけども、そうなので、これもハイジーの地道なステマのおかげですね、おめでとうございますとありますけども、これはだからまあめでたいことかもしれませんけれども、僕何もおめでとうございますって言われる立場じゃない、僕は絹田鹿さんの看板がなんで八王子とかね、横浜にしかない、そこの2店舗しかない絹田鹿さんの看板がなんか表参道とかさ、もう県をまたいだ違う地域に立ってんだろうと看板で全国制覇しようとしてるな、なんだこれはっていうことをなんか思ってただけで、別にステマをしてたわけじゃないの、僕だから CM が流れてたのも知らなかった、ただすごいことだよね。でもどんな CM なのこれ、まさかあの院長先生が病院の中でね、私はすごく凄腕の医者ですよみたいな感じで患者さんとね、なんかニコニコしながら治療とかしてる CM じゃないでしょうね、まさか。そこが心配なんだけども、僕が期待する絹田鹿さんの CM は看板立ててるとこだから、院長先生がこうやって広い土地を見ながら、うん、このスペースいいんじゃないかって言って、側近の方が、はあ、すぐあちらの方に立たさせますっていう CM が見たいだけだから、これ大丈夫かな、ちゃんとした CM 流れてるのかな。それでは本日のランダムコメントのコーナーでございまして、皆様いつもたくさんのコメントありがとうございます。では本日も行ってみたいと思います。せーの、タンタカタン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 、こちらディディンディディン。エヴァナンバーワンさんからのコメントで、先日の怪力屋さんの動画が削除となったのは、神奈川県警からハイジーさんが怪力屋さんで撮影したことに対して
指導が入ったからとお聞きしましたが、何をしたのでしょうか。なんだこのコメントは。なんだよ、神奈川県警さんがなんで動くのよ。僕が帰り際で撮影したところで何も動くことじゃない。何のそんな動く事案じゃない。ただ確かに、すみません、ちょうど出ましたねこのコメントね、削除になりました。でこれはあのね、期間限定のメニューでありながら、僕がついつい調子に乗ってたくさんのトッピングをしてしまったのですよ。でそのために、そのラーメンが期間終了を待たずしてすぐに終わっちゃうかもしんないような状況になって、すごい人気のラーメンなんですよ。だからね、だからそうなっちゃうかもしんないという噂を聞いて、あ、じゃあ一旦僕がやっぱりトッピングとかしちゃってたような感じの動画は削除しておきますねっていう感じで、消させてもらったんですっていう流れでございまして、県警は動いてない。でこの帰り警察の動画自体は一応ね削除させてもらったんですけども、ラーメンのシーン以外のコメント返しのコーナーははっきり言って何の罪もないから、そこはもう消してしまうのはすごく心が痛いので、今日はこの後にその怪力屋さんの動画のコメント返しのところ、まだ見てない方のためとか採用された方のためにもう一回この後、見てくださいということでございます。ではどうぞ。ブルマの右足アミタイツさんからのコメントで、アポロチョコのピンクチョコと黒チョコをアロンアルファでくっつけるバイトクビになりました。もう来週からピンクだけか黒だけかの二択になります。すいません、すいませんじゃないです、そんなバイトないのよ。だから久しぶりに行きましたよ、バイトシリーズ。なんかもうそもそもの発端は、道路に軍手の片方だけを落としておくバイトやめてきましたとかの報告がありまして、いやそれバイトだったのみたいなことね、そこからいろいろ派生してきましたけども、久しぶりに行きましたけども、アロンアルファでつけてたのアポロチョコってそんなわけないじゃん。そんなわけないし、なんでこのブルマの右足アミタイツさん一人がクビになっただけで全国のアポロチョコがピンクか黒だけになっちゃうのよ。一人ワンオペだったの、ワンオペでやってたの全国のやつをってことになっちゃいますから。で皆さん分かります、アポロチョコって上下で色分かれてますけども、どっちが黒でどっちがピンクかはっきり今答えられる人います？ん、あれどっちだ、どっち、あれちょっと画像検索とかなしで、あれ どっちだったかなって、うん、答え別に言わないから勝手にモヤモヤしててほしいんですけども、ただ この方ね、だからブルマの右足アミタイツってもうこのチャンネルにしかコメントしない気満々の名前で大丈夫なの？どうすんの？今後すごく好きな、例えばアイドルの方のさ、ミュージシャンね、女性アイドルの方のミュージシャンの方のファンになった時にコメントできんのって、そういう心配もしながら名前つけてくださいよ。キャラさんからのコメントで、救急車予約したんですか？してない。してない。しないのよ。星川製麺あやさんの動画のコメント欄のコメントでございまして、この日さ、僕がすごい2キロ超えのね、デカ盛りラーメン食べている時に、食べながらいろいろお話もしてたんですけどもね、喋ってる最中にピーポーピーポーってサイレンが鳴ってきたから、あって一旦お話を中断して、また走り去った後にお話を再開するっていうね、とこが多分シーンとしてあったと思うんですけども、あれ僕が呼んだわけじゃないの。僕が2キロラーメンを注文してそれが出来上がっていく様を見た瞬間に、あれ想像以上のすり鉢だぞ、これ大丈夫かなって思って、食べてる最中に何かあった時のために救急車呼んでいたわけじゃない。そんな迷惑なことしない。それこそ迷惑劇場。前回に星川製麺あやさんに食べに行った時に、おかみさんが X で、ハイジー、迷惑劇場のハイジーさんが旅に来てくれましたみたいなことをね、ポストしてくれてたんですけども、その時にもそれやってたとしたら、それは迷惑劇場って言われるよ。朝倉いやみさんからのコメントで、ここではそこまで目立っていないコメントが採用された方に、他で遭遇すると、バズっていることが何度もあり、ハイジーさんの素質を見抜く眼力がすごいと感じるとありますけども、これそうなんだ。ここでコメント紹介されてもらっている方は、他で結構な大暴れしてるんだ。それ知らなかった。それ知らなかった。そういうもんなんだ。どんなコメント打ってんの？ここではね、なんか食い逃げだどうだってことばっかりね、危機としてコメントしてる気がしますけども、他で、それ、確かに他でもしそのコメントをしてたら、相当、くっきり浮くから、みんなグッドボタン押しちゃうのか、そういうことなのかな、それかそのチャンネルに合わせたコメントをしっかり打ち分けてんのかな、そういうことなのか、それがすごく気になるんだけども、例えばというか、このブルマの右足アミタイツさんが、じゃあ
他でバズってる姿って想像できないんだけども、どんなコメントしてんのこの名前で。それでは本日のランダムコメントのコーナーでございまして、皆様いつもたくさんのコメントありがとうございます。では本日も行ってみたいと思います。せーの、タンタカタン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 、こちらってリン岩渕正彦さんからのコメントで、今日は私服捜査官に写真を撮られていましたよね。後日交番前の写真にも気を配る必要がありますよね。そんなことないはず。あれ私服捜査官だったの？星川生命あやさんの動画のコメント欄のコメントなんですけれども、僕が星川生命あやさんででっかいラーメンが出てきてドンって置いて食べようとした瞬間に、あの声をかけてくださった視聴者さんの方がいらっしゃいまして、あやさん写真撮ってくださいよって言ってくださったから、僕の席の隣に座ってもらってこう写真を撮ったんですけども、あれ捜査官の方だったの？なんなのじゃあ。まだ確証持ててないから尻尾出すまで見張ってたのかな。確かにそう言われてみれば、僕が食べてる最中ずっとあちらの方に立ってなんかずっと見てたんだよな。で、あ、見てるんですね。あ、すぐ見たいんですよみたいな会話もあったんだよな。あれ僕がなんか尻尾を出さないか見てたのかな。出さないよ尻尾なんか。で、尻尾なんか出さないというか、ないの尻尾が。だから捜査される必要もないの。